GTA また今度？でも GTA もなんか話せることあるかな。もう忘れちゃったまである。なんだろう、スペースで割と話してた。まあね、ちゃんと寝れてる？寝れてるよ。もう寝る時間確保しないと死ぬからね。一番 GTA で指輪買おうとしてたけど誰にあげてもいいだったの？全然考えてなかった。花束のさ、ハンバーガーとかもさ、なんかあるんだったら買ってその場のノリでなんか誰かにあげるとかできるように持っとくだけありだなとか、あと経済回すためにやるのもありだなって思ってたけど、指輪は別に経済回せないんだな。何時間寝てる？7時間は寝なきゃ。だから7時間寝てないとスイちゃん寝た気にならないからな。だから8時間ぐらい寝ないとね、寝た気になれないんだよな。睡眠減らさないの偉いな。いや本当にね、睡眠減らされたら死ぬ本当に。だからさ、もう GTA の時マジやばくて、23が最終日だったじゃん。なのにもかかわらずダンスレッスンぶち込んじゃって、ダンスレッスンやってでそのまま GTA6 時間やって、まあニュース合わせたら7時間だよね。もうマジやばかったな、あの日マジフラフラ。もうやばい、寝ると思って寝ようと思うんだけど、多分頭がアドレナリンが出てて寝れねえみたいな、やばかった。でその次の日もダンスレッスン、次の日ダンスレッスンだったっけ、その次の日もダンスレッスンでやばいやばいこれやばいよってなりながら、そりゃハーネスも、そうでしょ、そりゃハーネスもつけ忘れるんだよ。そうなんだよ。だからね、先週本当にやばかった。23日の週ガチ死んでた。すみません、喉の調子が悪いので収録いけません、すみませんとか、リスケさせてくださいとか、すみません、ダンスレッスンの時間を短くさせてくださいとか、めちゃ頑張った。でも乗り越えた、乗り越えたよ。 GTA という波を乗り越え、あとは今週を乗り越えます。そして来週を乗り越えます。そして再来週をバナナ期に突入しちゃう。バナナということで、もうスイちゃんヘロヘロなんだよね。もう滑舌もう終わってる、もう鼻も詰まってるし、もうダメだ。でも GTA の裏話私もしたいって。もう今からするじゃん。 GTA 楽しかったね皆さん。ぶっちゃけないんだけどね、裏話中裏話は。もうスイちゃんはとにかく皆さんのご意見を聞いて、皆さんのご意見を収束させた後、あ、承知しました、では私はこちらに参ります、あ、わかりました、そのきっかけ作りに、はい、参ります、あ、やることがなくなった、あ、わかりました、ちょっと悪いこととかお教えしますみたいな、もうほんとそういうバランス係をやってただけなんで、ほんとそれだけ言えることは。でまあ後半も警察足りないよ、人が忙しいよ、頼む人員くださいみたいになって、でまあギャングも了承のもと、承知しました、では皆様がお求めでしたら警察行きますみたいな。で本当はなんか警察2日目くらいに、明日私ギャング行くのとかってどうすかみたいな聞いてみたんだけど、シーンってマジ気まずかったあの時マジで気まずかった、シーンってなって、あ、いいえ、いや皆様がお求めでしたら、ほんならちょっともうここから3日間は警察で行かせていただきますつって最後はね、はい、警察やらせてもらいました。最初から軍の犬、いやそうだよ、もうずっとねみんなのご意見聞いて参ります。絶妙に治安悪くしてたもんね。そう、絶妙に頑張って治安悪くして、でなんかその強盗の仕方とかを市民に教えてあげらんなかったから、レクチャー会の時に配信上で教えるっていうのをやってほしいから、それは残しておいてくれって言われて、わかりましたって言って、だから配信でじゃあちょっとこっち来てください、お前ちょっと悪いこと しないと処罰代払えないよなみたいな、
無理やり諸話題というものを発生させて、別にあんな払っても払わなくてもどっちでもいいんだけど。手当てで悪いことを教えてみたいな感じで頑張ってました。通信、スイちゃん的にはギャング陣営に行きたかったの？行きたかったっていうか、なんかやっぱその最初に決めたことを崩すのが結構私嫌なんだなっていうのは今回思って、最初じゃあこの方針で行こうって固めたものを、まあでも当日のバランスとか見ていろいろ調整していかないといけないっていう話もあったから大事なんだけど、でも事前の話し合いで固まったことから柔軟に対応するのか、意思がぶれちゃうのか、どっちと捉えられるのか分かんないなみたいなところはあって、だから私はどっちかっていうと、もう意思ぶれずにもう悪側でいた方がいいんじゃないかなみたいな気持ちがあったんだけど、もうとりあえずそういうの度外視で まあ、本当に人手が足りなくてパワーバランスもやばいからいないといけないってことになったから、じゃあしゃあないかっていうことで、まあそっちに行ったっていう感じではあったんですけど、なんかいいんかな本当にみたいな、その結果やっぱ市民側に悪いことも教えらんなくなっちゃったりとか、なんか市民も、まあ、パン屋さんとかも自分たちで寸劇繰り広げてたからよかったんだけど、なんかそこ以外の市民とかももうちょっとその物語を作る上でいろいろきっかけ作りだったりとか、何かいろいろ促すみたいなところはしてあげたいなと思ってたんだけど、そこができなくなっちゃったから、でもまあみんな自分でやりたいことをやっていけるフェーズにはなってきたなと思ったから、まあじゃあ大丈夫かっていうことで警察陣営には行けたんだけど。まあなんかもっとサポートもしてあげたかったなーみたいな気持ちもまあなきにしもあらずではある。途中警察裏切るかと思ってた。いや裏切ろうかと思ってたよ、スイちゃんも。裏切れなかった。悪の道に誘ったカナタンは立派にへしょ決めてたね。本当にね。いや良かったですよ。あれは私が悪の道に染めてなかったらあのへしょ生まれなかったですか。ちょっと押し付けがましいことを言いますけれども。まあ GTA もね、頑張りました。え、でも一個だけ、言っときたいのは、私の意思だけで何かを決めてることって本当にほぼない。ほとんどみんなと相談した上で、あれやりたい、これやりたい、じゃあそれのきっかけ作りに行くよとか、人手が足りないから来てほしい、じゃあ人手足りないなら行くよとか、あれやってほしい、あれやるよとか、本当にみんなと相談しつつ決めた。ことなんで、っていう話だけはしたかったな。GTA はあの最後のサプライズの文章を読んでどう思ったかを聞きたい。感動したよ。正直。ぶっちゃけ泣いてたもん。ぶっちゃけマジ泣いてたもん。エモい BGM と、なんかみんなの粋な計らいで、よかったみたいな。苦労したもんね。いや、本当にそう。なんかみこちは、なんか、本当に、苦労したよとか大変だったよとかさ、全然言わないの。でもスイちゃんは言う。苦労した。めっちゃね、大変だった。1、2ヶ月前からみんなに教えれるようになるぐらいゲームシステムになれようっていう話だったの。フォロー面だけでちゃんとこの GTA の世界を回せるように頑張ろうっていうことで、みこちと毎夜毎夜レクチャーを受けて、全陣営やったんだよね、一応。救急もメカニックも警察も。ギャングも、まあ、ギャングは、なんかでっかい大型のやつとかは、結構直近で、前日みたいな感じでやってたけど。で、まあ、不動産も覚えて、どれに空きが出てもいいようにというか、まあ、全部できるようになっとかないとなっていうことで、全部やって、全部覚えて、頑張りましたね。地上げ屋も 地上げ屋もね 地上げ屋のやり方は それは自分で考えましたけど GTA はやっぱ楽しかったの？楽しかったよ、もちろん。めっちゃ楽しかった。でも、やっぱり、スイちゃんは、ロールプレイをもっと本当はやりたくって、心残りだったことはそれ。でも、主催だから結構仕方ない部分があって、
バランサー役だったんだよね、スイちゃんは。なんかギャングが全然進めらんないってなった時は、やっぱギャングが有利になるようにいろいろ動いてあげなきゃっていう感じで、で市民の人たちがもうやることなくなってきたわみたいなってなったら、やることを与えてあげなきゃなっていうことで、きっかけ作りのために、まあ、悪いことを教えたりだとか。で今度は、まあ、ギャングが手慣れてきて、警察が人手が足りないということになって、ほんならじゃあ警察行くかっていう感じで警察に行ってみたいな。まあ、だからスイちゃんのあの世界での人物としてのロールプレイっていうものは結構ブレブレだったわけ。地上げ屋になったり、地上げ屋卒業してなんか警察になってたり、でもたまに悪いこと教えに行ったりみたいな。メガニックもまああんまできなかったけどまあちょっとやったり、まあ救急はそんな手伝わんかったけど、まあいろいろやってたから、あんまり世界観に溶け込むことはできなくて、主催だからしょうがないんだけど、もし次があるんだったら、なんかしっかりロールプレイ楽しみたいなっていうところはあったな。第2回あるのか分かんないですけどね。第2回人数が増えるのであればやってもいいと思うんだけど、人数が減るんだったらさらにきついなって思うな。だからみんながさ、なんか なんだろう、めっちゃ大変だったわみたいな感じに思ってたらどうしようって思ってたんだけど、あのメッセージ見て、みんなちゃんと楽しんでくれてたんだっていう、その喜び、よかったって。ゆらゆらナイスグッドゆらゆらグレイトゆらゆらパーフェクト。